それでは出演者の皆様をご紹介いたします。 STI MBR チャレンジドライバー佐々木浩太選手、久保凛太郎選手。こんにちは、よろしくお願いします。こんにちは、よろしくお願いいたします。続きまして、スバル BRZ GT300 ドライバー井口拓人選手、山内秀樹選手、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。そして、全日本ラリー選手権 WRX F4 ドライバー荒井俊博選手、こんにちは。こんにちは、よろしくお願いいたします。ということでね、このメンバーでお送りしてまいりたいと思います。皆様どうぞよろしくお願いいたします。どうぞご着席ください。じゃあ我々も失礼します。はい、失礼いたします。さあ、ということでね、もう今日最後のステージということなので ね、本当にお客様もたくさんお越しいただいておりますけどね。佐々木選手どうですか。いや、本当ね、こんな終盤の時間で、周りの外の天気も悪い中で残っていただいて、本当にありがとうございます。ありがとうございます。いっぱい荒井さんの秘密話をしたいと思います。本当ですか。こと言わない気になるお話がね、いろいろじゃ飛び出すことと思いますので、皆さん最後までお付き合いください。さあ、ということで早速ね、どうぞ進めていきたいと思うんですけれど、はい、さあ、本日はですね、昨年11月20日に開設されましたコミュニティサイトスバ学をね、元にトークを進めてまいりたいと思います。はい、はい、今ねスクリーンにも出ておりますけれど、このスバ学ね、知ってるよっていう方いらっしゃいますか。あ、ありがとうございます。手を挙げていただいてありがとうございます。はい、さあ、こちらですね、ちょっと簡単にご説明いたしますね。スバ学はユーザー同士、あるいはユーザーとスバルのコミュニケーションを通じて、スバルに対する知識を深めたり、車のある生活を楽しめたりするコミュニティサイトなんです。同じ学校に通う同級生のように楽しく交流を深める学校のような空間として活用していただきたいという思いで、ユーザー自身が自らの人生を彩るスバル社との思い出を投稿できる場となっております。さあ、今回はですね、スバ学の中に用意されておりますスバ学オートサロン会場というものがありますので、はい、こちらを見ながらトークを進めていきたいと思います。はい、はい、ではね、まなぶさん、ちょっとねスクリーンの方にサイトを映していただけますか。はい、こちらのタブレットにある画面がですね、今スクリーンにちょうど出てるものになりますね。はい、で、このサイトをこのようにスライドしてきますと、はい、こちらにですね、はい、自慢の愛車を投稿しようとのドライバーへの質問コーナーというふうに2つあるわけですね。はい、これは今回のオートサロンのために特設会場ということになっております。はい、じゃあちょっと実際に見ていきましょうかね。はい、お願いします。はい、これがいつもちょっと Wi-Fi が不機嫌な Wi-Fi で、もね、昨日もね、ネタですネタなんですね、これのネタです。あ、来ましたね。あ、来ました、来ました、ありがとうございます。はい、こんな感じですね。あ、すごい、たくさん増えてますね。増えてます。はい、ありがとうございます。皆さんが投稿してるわけですけれども、こんな感じで増えておりますけれども、はい、なんか知ってる人が投稿してるような気がするんですけれどもね。はい、ちょっとこのはいね、皆さん気になったところを言っていただければと思いますけれども、はい、はい、何かありますか。皆さん見ていただいて、ちょっとゆっくり送りましょう。これが一番上ですね。あ、こちらが一番上。はい、はい、昨日はね、荒井さんの食いつきがね、面白いところに行ってましたね。そうでしたね。はい、はい、これその真ん中のあ、こちらです。シルバーの BRZ のキャリパーの色が気になるんですけど、あ、じゃあこれちょっと今タップしてみましょう。見てみましょう。はい、お、今日は早く来ましたね。あ、来ましたね。月を詰め込んだ愛車というタイトルがね、ついておりました。あれ、エンドレスだね。ありがとうございます。かっこいいね、これ。センスがいいですよね。差し色、すごい良い色ですね。効いてますね。BRZ のこの色、綺麗ですよね。昨日ね、スポーツの方でした。新井さん、この色好きですよ。この色結構出してますね、タイヤは。かなり、多分 9.5J 履いてるね、これ。履いてますね。はい、同じ、俺と同じサイズだと。ボディのカラーで黒いホイールはかっこいい。かっこいい。ね、かっこいい。しかも、ミラーも黒ですし、フロントのこのサイドのところですね、これも黒になってる。コーディネートがなされていて。イバさんですね。はい。はい、あや、あやこれいいね。これいいですね。ああ、なるほど。自分好みのパターン。新井さん、これ群馬のどこですか。ここ群馬じゃないと思うけど。でも群馬だとしたらどこですか。群馬だとしたらどこですか。
どこかな、八木沢玉あたりか、全然わかんないやこの流れで、ね、昨日のトークショー見てないとわからないですから、ね、これでも面白いのはちゃんとプレートが BRZ のプレートをつけて、ね、化粧プレートもね、ついてる。わー、ありがとうございます。素晴らしい。ね、これ自分で作ったんですかね、それともなんか。どうなんでしょうね。ね、はい。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、今さんですね。じゃあちょっと戻ります。はい、はい、じゃあ他のものもちょっと見てみましょうか。はい。うん、ね。さあ。車両で左のあの PRZ 青のこれですか。あれ大丈夫です。もうちょっと下に送ってください。そんなこと言わないで。これを マイカーは何紹介できないわけ。誰の車？俺のマイカーを紹介しようと思ったんですけど、紹介できないのかい、この回は。はい、これは俺が知ってる。群馬のどこですか、新井さん。これ群馬のどの辺？井口拓人さんの投稿ですね、これね。はい、はい、これで愛車を投稿。これ多分さっきの車と、はい、あのホイール一緒で差した、多分同じサイズだと思いますね。はい、おー、結構バスバスですね。まあなかなか仕上がってますね。あれなんでブレーキのさ、あの色緑なの？あれあのプロジェクトミューって、あー、あの青じゃないんだ、そこは青に合わせないんだね。いや、なんか問題ある青、青、いや、まあ、青もいいけどね、そのプロジェクトミューのカラーがあの色を。なるほどね、はい、そういうことね。はい、そう、そういうことで青で塗らない？え、塗ってくれる？塗るよ。うん、まあ、やめとこうか全部青くなりそう。はい、こだわりの。あんたホイールも青にして、ね、ホイールも青っすか。あー、BBS さんに聞いてBBS さんに言ってもらおうかな、じゃあね、これは、じゃあ自分のさ、一番お気に入りのポイントどこなの？あー、ここはもう、ね、全部、あのこれ全部のバランスだね。バランスもう、これでもう BRZ、私の BRZ なんで。あ、もう完成なの？完成。もうじゃあここから触らない。あと死ぬほどエンジンいじるしかないね。あはもう外装もある程度終わって、内装ももうフルでいろいろやってもらって、はい、結構お気に入りの。カーボかスーパーチャージャーつく。そうですね、新井さんのとこ持っていこうかな、車じゃ。あ、昨日がね、スーパーチャージャーって早いんですよ。面白いですね。いいなぁ、いいですね。次エンジンだね、じゃあ。これは自分で写真撮ったんですか？もちろん、うちの横の横の横くらいにある洗車場で。なるほど。洗車場で3つぐらい隣の洗車場で。洗車した直後ってことですか？はい、そうそうそう。多分これ持ち上げてもらうと、はい、あの愛車のなんか洗車楽しいみたいなの書いてると思う。コメントが何も書いてないじゃん。愛車の洗車楽しい。はい、そうです。でも確かにあの、ね、僕はレースとかでね、富士行くじゃないですか、うん、その降りたところガソリンスタンドがあって、うん、はい、そこでちょっとやっぱり渋滞を避けて早めに出るでしょ、はい、でやっぱ車洗おうかなってなるんですよ。あ、で大体いたら大体あれ井口いるじゃんとか、かなりの確率がありますよ。あれほんとかなり高いです、確率が。大体俺が洗ってると井口がブーンって来て、ね、一緒にそこで車を洗うっていう、結構ありましたね。山ちゃんには一回もあったあったね。あれあれあれ、この国よくないよ。あれまあね、そんなところで、はい、はい、井口選手の愛車紹介ありがとうございました。ありがとうございます。素敵、はい、なね、車ですね。じゃあちょっと戻ってみましょう。はい、もう一台ぐらい行けますか、お時間的に、ね、そうですね、はい、どなたか選んでいただければ、うん、なんか気になるものがあれば。このトンネルがあるとこのこれってやるのね、はい、ラリージャパンのコースの多分。あ、そうですね。本当だ。はい、WRC ラリージャパン伊勢神トンネル。ああ、はい。このね、トンネルがすごい曰く付きのトンネルで、はい、愛知県の人はみんなあの肝試しに行くトンネルなんですけど、これ。そのくらい怖いトンネルらしくて、はい。で、去年までは、一昨年までは、まあ、半分からの最後の 100m がね、ダートだったんですよ。ほこりで全然見えなくて。で今年は豊田市が全部舗装してくれて、はい、なんとか見えるようになったんですけど、ね、この中で 160km ぐらい出るので、まあまあ怖いですよ、ね。すごい。で出口が曲がってくるんですよ、また右に。はあ、それ間違って一昨年は何台かぶつかってるんですよ。うわ、ここは井さんは何キロぐらいでここを通過したんですか。いや、このカーブここ手前はね、小松で出てきてすぐなので、はい、多分780キロで入るんですけど、うん、はいはい、その中は多分150とか60ぐらいです。うわ、ラリオンはもっと出ました。どんなに出てるんですか、すごい。これ道幅どのくらいなんですか。3メートルとか4メートルぐらい。そうですね、昔のトンネルなんで、はい、多分3メートルぐらいだと思うんですよ。
すれ違いできないぐらいの。すれ違いは全然ですよね。あのドア負けられないぐらいの、あ、そんなにそんなすごいですか。そんなに、へえ、そこ150キロで160キロですか。150キロ160キロでもその幽霊が出るんじゃないかという怖さの方が。そんなこと考えてるんですか。全然160キロで全開してた方がいっちゃってますよ。いや、幽霊お化けより、お化けより怖いっていう。お化けもついていけないもん。全然無理見るとも違う。逃げれますから。そうですね。お化けは160キロで逃げれる、うん、逃げる。ああ、見える暇もないかもしれないですね。はい、はい。はい、こちらは。あ、そういい、はい、あ、だったら、はい、なんか怖い思いしたらそうしようかな。だいぶ盛り上がりましたね。盛り上がりましたね。はい、ありがとうございます。101563ですね、うん、はい。ありがとうございます。はい。ちょっと待ってください。あ、はい、大丈夫ですかね。またね、あのこちらのトークショーなんですけれど、明日もね、あの一番最後に開催しまして、またあの愛車のね、この投稿を見ながらトークしていきますので、はい、まだ投稿してないという方ですとか、ぜひ紹介してほしいという方がいらっしゃいましたら、ぜひぜひこちらのね、スバラクの方に投稿していただければと思います。はい、はい、さあ、どうしましょうか。車も、じゃあ、どうしましょうか。ドライバーの質問コーナーに移っていきますかね。移っていきますかね、はい、はい、じゃあですね、はい、では続きまして、もう一つのページね。はい、こちら側ですね。はい、ドライバーへの質問コーナーというところですね。はい、はい、見ていきたいと思います。はい、こちらもですね、たくさんの質問が、はい、あります。ありがとうございます。はい、はい、もしあの、ドライバーの方も気になったら、うん、ピックアップしていただいても構いませんので、うん、はい、よろしくお願いします、はい、ね、こちらも、ね、たくさんお寄せいただきましてありがとうございます。はい、はい、いいですか。はい、これいいんじゃないですか。ん、久保選手、はい、質問です。はい、ヘルブルクリンク24時間レース初挑戦ですね。まず、はい、初挑戦というところを ね、はい、ですけれども、はい、先輩方から何かアドバイスはありましたかっていうところですよね。あ、昨日なんかコータも教えてたよね。あ、昨日の、まあ、僕のアドバイスは言っていいのかな。固まってますよ。いや、まあ、なんですかね、真面目な話、はい、まあ、やっぱりこう、ね、2人が GT で行けなくてっていう時に、まあ、やっぱりそういうチャンスを僕らももらって、まあ、その中で、まあ、凛太郎は初めて乗るじゃないですか。やっぱりそのニュルの厳しさとか、まあ、やっぱりそのチャンスを生かすためにはどうすればいいかっていう話を、はい、結構なテストの時にこう、はい、真面目に話し合い、はいはい、この2人が意外に、真面目にですか。やっぱりそのチャンスを生かせるようにっていうことで、はい、結構まあ、確実に行こうぜっていう、本当真面目な話をしてたんで、あんまり面白くない。面白くない。僕の話は面白くない。でも本当の話はそんなに。本当の話はちょっと真面目にしてた。本当の話は、本当の話はっていうのも、なかなかの話ですけど。でも、井口先輩は多分すごいいいアドバイス。そうす、まあ、まあ、ワンメイクずっと一緒に乗ってて、まあ、凛太郎のこともよく知ってますし、まあ、ワンメイクとか見にいらっしゃる方はこう凛太郎のアグレッシブな走りっていうのを結構見られる方が多いと思うんですよね。なんでアドバイスとしては、まあ、君の 100% は 150% なんだよみたいな、もう超えてますよみたいな。なので走れば80%、はい、でコメントは 50% ぐらいにしとけと、はいはい、そういうようなアドバイスを、これ持ってるとか一切なしで本当にこのまんま言われました。たっちゃんはね、よくね、リッタの性格分かってくれたと思う。走り8割、喋り5割でいける、はい、それでちょうど100近辺ぐらいに来るんで、それぐらい多分ちょうどいい、ちょうど合わせられるんですね、はいはい、なるほどね。俺もシンプルに言ったのは、辰巳監督を怒らすなよって。すごい重要なアドバイス、重要なアドバイス、ここに限るぞ。、はい、そうですね、ね、はい、まあ、でも久保選手ね、今年初めて、そのニューブルクリックの24時間レースのドライバーとして抜擢されたということで、はい、これあれですよね、皆さんの前で久保選手自身がそういうふうに話すことっていうのはね、ね、はい、スカンファレンスの時は発表受けしかしてないですからね。そうですね、確かに、はい、なので、せっかくなんでちょっとなんか、ね、抱負というかね、そうですね、意気込みというか、はい、
いただきたいです、一言、はい、あ、拍手がありました。お願いします。まさかこんな長いになるとは思わなかったと思います。すいません、お時間いただきます。すいません、ありがとうございます。去年か、ニュルブックリンクに実際に足を運んでサーキット走ってみて、スバル STI だったりとか、まあ、他のメーカー含めてもこのコースで車を開発する意味っていうのを初めて理解しました。でコース、6年前ぐらいのこのスバルブースのトークショーでは、ニュルのコースを覚えてなくて、辰巳さんにいじられたりしてたんですけど、まずコースを覚えるところから始めて、はい、準備をしてきました。実際ニュルでレースしてみて、さらにその思いは強くなりましたし、ちょっと不安だったんですけど、ちょっとこうライセンスの関係とかがあってギリギリまで、こういう風に皆さんの前で発表できるかわからなかったんですけど、先月あったシェイクダウンイベントの直前に、ライセンスが取れたよっていう連絡もあって、ほっとした年末年始を過ごすことができました。多分車はもうすぐドイツに向かって出発してしまいますが、僕自身しっかり準備して、辰巳さんのラストイヤーで頑張って優勝を得れるようにしますので、応援よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。山ちゃんが横で長くないってました。家庭じゃない、厳しい、はい、家庭じゃなくて目標を聞きたかったですよね。最後に言いました。あ、はい、喋ってたって聞いてない、ね、これの悪いところだ。反省までしちゃいましたね。はい、でもね、こういった ね、こう意気込みが聞けたというところでね、一、はい、つ皆さんね、応援の方よろしくお願いいたします。よろしくお願いします、はい、はい、ありがとうございます。あ、でも一つアドバイスしておくと、はい、ドライブ雨も関係ないからね。雨すごいグリップするからガンガン行って。そんな余分なこと言わないから。そうじゃなくて危ないんだから。あの、もう僕は惑わされない。惑わされない。もう惑わされない。まあね、健康でもいろいろすぐね、はい、変わりますからね。ありますよね、はい、はい、頑張っていただければと思います。いただきたいと思います。はい、はい、ではですね、まだ質問ありますか。ありますね。なんかこれはあのちょっと割と皆さんに聞いてみたい質問が一個あるんですけれども、ドラポジを取るときに一番大切にするところはどこでしょうっていう質問なんですけれども、多分それぞれなんかあるんじゃないかなと思って。あ、違いそうですね。はい、一人ずつじゃあ伺いますか。ね、聞いてみたいなと思ったんですけれども、はい、まあ、むしろ意識してないっていう人もいるかもしれない、ね。ああ、なるほどね。じゃあ新井選手から伺ってみますか。そうですね。私はラリーがメインなので、はい、急に車が滑ったりとか、急に飛んだりとか、いろいろそういうハプニングじゃないですけど、はい、突発的なことが多いので。すぐハンドルが切れないとダメなんですよ、はい、なのでなるべくステアリングが近めにしといて、はい、上を持った時でも全然余裕があって、うん、本当に片手だけでくるくる回せるぐらいの位置を取るようにしてます。あと、まあ、クラッチほとんど使わないんで、はい、ブレーキアクセルは左でブレーキで右でアクセルだけなので、その位置がぴったり合うような位置に合わせる。それはペダルを全部ずらしちゃうんですけど、だからあんまりそのシートの後ろに下げることはない。極力前にして、ちょっと低めにしてっていうところ。なるほど、なるほどでございます、うん、ね、面白いですね。立てて、ね、こう回せるようにという、はいはい、ところですね、はいはい、じゃあ山内選手いかがですか。はい、僕はもうできるだけ接地面を増やすところですかね、はい、まあ、角度とかいろいろあると思うんですけど、はい、まあ、車からの情報をより多く取るためには体の接地部分を増やしてる方がより感覚が優れるので、はい、まあ、ある程度やっぱ邪魔な部分は切らなきゃしょうがないですけど、はい、そこはすぐ一番意識して作ってます。なるべく寝かすってこと。僕基本寝てちょっと運転するタイプですね。はい、うん、本当はレフォークとか後ろの窓から顔見えますからね。やっぱり、そんなにちょっと持ってる。それだいぶ持ってるよね。ちょっと持ってるけど、それはでも結構それぐらい、それぐらいで、ね、そうなんですね、はい、後頭部ぐらいは多分いってると思う。あ、そうですか、やっぱ結構人それぞれ違いますね。井口選手は、いや、もうほぼ一緒。目線、はい、こう接地面と目線をやっぱなるべくこう座った状態で遠くに持っていくために、はい、僕もちょっと寝せがちなんで、まあ、感覚的には全く同じようなポジションで、はい、乗ってます。そうなんですね。久保選手は視界を遠くに持っていく。そうそう、もう座った段階で、やっぱ立てちゃうと、うん、まあ、勝手に近くになっちゃうので、遠くを見に行かないといけなくなるじゃないですか。なるほどなるほど。これをもうパッと座って遠くを見れてると、まあ、この辺は周辺視で大体見えるので、うん、遠くを見れるようにパッて乗った時、なるほど。ポジション手がさ、ハンドル届く、届かないですよ。届かない、はい、届かないですよ。届かないって、届かないですよ。山ちゃんは視界のに届かない。いや、僕届いてますよ。僕届いてますよ。届いてますよ。パリはそんなにそのこだわりは結構強い方ってことですね。強い、
と思います、ね、強い人がそんなアグとか履いていいのボールですあっ触れやすか東京オートサロンのスバルのステージにそうえアグで違う、ね、それでそのシートポジションそんな言われてもちょっと説得力そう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 そこでも行ってきたのいやいやあの本当にその辺まで気づいたんですよあ靴履き替えてくるの忘れたって思ったんで、はい、まあでもあの言われてるのは黒靴だけなんではいはいそう、ねあはいまあ、黒は黒なんで、うんはい、ルールはちゃんと守ってるとルールはちゃんと守ってるとレギュレーション違反はないよっていうことですねまあそれを決めるのは僕じゃないですもんねはい失礼しましたちゃんとあの気をつけますはいすいませんいやいやねそちらもねあのもう素敵な靴ですからね、はい、でいいと思うんですけれどはい、はい、で久保選手ははい、僕も、ハンドルって言おうとしたんですよ、はいはい、でも冒頭に新井さんがいや私はラリーをやってるので、はい、突発的な車の動きがあった時にすぐ反応できないといけないって、はい、あれ俺サーキットなのに同じ感覚だなと思っておーそうなの、ね、あやっぱ俺 150% なんだなっていうのを今改めて実感しました、僕もちょっとハンドル近めで、はいはい急な動作が起きても対応できるように僕あと結構僕ハンドル切るタイプなので結構大きく切っても、腕が伸びきらないようにはとは思ってます。あ、ね、本当に人それぞれ全然違います。面白いですね。めちゃめちゃ面白いですね。鈴木選手はもうネタないですよね。まあ大取りですからねここね。いやいやネタじゃないですご自身のいやまあでも本当にその結構ポジションで癖もあるし、はい、接地面で言うと本当に僕も接地面なんですけど、うん、特に僕はこう背中なんか人間って尻尾ないけど、はい、尻尾がありそうなところにすごいこう、うん、ちゃんとなんていうんですかシートが当たるようにして、尾骶骨のとこですか、うん、尾骶骨の尻尾でなんかスライドを感じるような意識は、おお面白いですね。本当ですね。やっぱりも結構接地面ってすごいこの車から得る情報っていう意味で大事なんですね、でも同じ寝かせるにしてもね、はい、さっきも2人はちょっと ね違った ねところで見てるっていうのがあるんで面白いですよね。面白いですね。あと僕1個だけ個人的に聞きたいんですけれども、はい、ハンドルをその走ってる時に握ってるじゃないですか、うん、それって力を入れているのか入れてないのかと知りたいんですけれども、なんか要するに普通に運転してる人でもすごく力入れて運転してる人もいればすごくこうなんていうか揺れるぐらいな人もいると思うんですけど、そのあたりって競技中とかってどうなのかなっていうのが気になるんですけれども、意識してないんですか？結構スバルオンジュブで ET のオンボードとか見てもらってて、山ちゃん調子いいと小指立ってますからね。力入ってない。力入ってない。皆さん、うんって切れば切れば手が離れてる。特に富士の最終コーナー見ててかなり小指立ってるんでくらい、やっぱ力入れない方が力入っちゃうと速さができないと思うんで、やっぱなるべく抜いてススっていう動きをできるようにね、多分やってると思います。井口選手もそうです。もう僕も調子いい時は小指立ってくる。 あとストレートでずっとこうやってる、はい、これは何意味があるんですか？これはもう落ち着かないのかな。落ち着かない、落ち着かない。そう、リラックスできるように効くように効かせてるみたいな。なるほどね、はい、そうやりますよ。やる、こういうのとかもちょっとこうやったりとか、結構ルーティンじゃないですけど、ストレートは、うん、その一瞬の中でも、まあ、リラックスできる場所なんで我々にとっては、はいはいはい、なんでその時にちょっとこう一回力抜いてよしまたコーナーに行こうみたいな、毎回そういう心をリセットするみたいな、はい、そんな感じですね、はい、そうなんですね。でも新井さんはダリーだからなんかその何が起こるか分からないって、比べるとか雪なんてもう握りつぶすぐらい持ってないと、すぐに動かしてないと、さっきみたいにこんな余裕は全くないので、うん、はい、だからいいなと思って。全然違いますね。小指立ってることもないってことですね。そんなことしたらこれ今のはいじったよね。だいぶね。どっちもね。ちょっといじったよね。ねえ。いやいやいや。久保選手は小指立ちますか？僕逆に僕はオス派なんですよ。おー新しい。握るっていう意識だと握ろうとするとこう手首が曲がってくるんで、そうすると背中がこうやって離れる。はい。こういう力の入り方、うん、
さっきの接地面って言い方だとハンドルを押してこう切るイメージだと背中がずっとついてるままなので、今小指立ってましたけどね、こうやって指全部立ってなるべくこう押して、切る。でも基本カーター上がりはみんな押してると思う。基本的には引かずに押して、で基本的にはそこでコントロール押さえてる、はぁ、いつリアが流れてくるのを僕らは感じ取る、流れてくる、来たではなく、あ、これ来るなっていうのを感じ取ってそれを抑えてる意味でこうグッと抑え込んでるっていうのですかね。そうですね、手のひらの時はそうですね、押す感じでハンドルをやって、グラベルと雪は引っ張ることです。引っ張る、あ、なるほど。また大鳥になっちゃいました。そうですね、今俺その話しようと思ってた、洗いさめしようとしてた話をし、はい、めっちゃ考えてたんだ今すごい捨て切りでまくられた言った方がいいじゃん、洗いさめ。そう、だからみんなはこう下から押し上げて切る方ですか、バッて切る方ですかって、もうそこまで考えてた、そこまでなのに、なのにマスター行かれましたね。あー、ごめんね先輩なんで譲ってね、いいです、仲いいところもちょっと ね、いいですね、なるほどね、まあ、はい、結構でも人それぞれね、違うっていうのが分かってちょっと面白かったです ね、 面白ですね、はい、はい、ね、皆さんとね近い方はいらっしゃいましたでしょうかね、はい、はい、ということでね、はい、ちょっとマダムさん、はい、楽しい時間もあっという間ということで、そうですね、そうなんですよ、もう今日ね、最後のステージもういよいよエンディングのお時間となりました、はい、ということでね、最後になります、ドラカの皆さんね、一言ずつ今日お集まりいただきましたファンの皆様、そしてね配信もご覧いただいておりますファンの皆様にメッセージを頂戴していきたいと思います。じゃあ皆様ちょっとご起立でお願いいたします。はい、じゃあね、ネタ取られないようにここはね佐々木選手からいきたいと思いますので、はい、はい、今度は俺一番だから、ね、一番です、はい、いっぱい喋ってください、お願いします。はい、まあ言っても大して喋ることはもう喋りきる本当にまあ今回僕もこういうチャンスをいただいて、まあ、入社はずっとテストしてきたんで、インタロも新しいチャレンジということで、本当にね、辰巳、皆さんもちょっと聞いてたと思うんですけど、辰巳さんも最後とか、まあ、いろんな思いがちょっと詰まってるので、もちろん2人がいけない思いも僕も背負っていこうと思ってるので、ぜひ皆さんドイツにも、鈴鹿でも GT ありますけど、ドイツにもパワーを送ってもらえたらなと思ってます。待ってます。はい、ありがとうございました。では続きまして久保選手お願いします。はい、今もコードさんが言ってくれた通りですし、僕自身初めての挑戦ですけど、ミスなく落ち着いて、絶対に勝って帰っていきたいと思いますので、応援よろしくお願いします。あとは 86BRZ カップにも、引き続き井口チーム代表のもと、走りますので、シリーズチャンプ目指して頑張ります。応援のほどよろしくお願いします。ありがとうございました。では続きまして井口選手お願いします。はい、今年もですね、スバルの車両を使って、様々なカテゴリーに参戦します。ファンの皆さんと一緒に、熱狂できるレースを、たくさんやりたいと思いますので、1年間いろんなカテゴリー現地に応援来ていただければと思います。本年もよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。山内選手お願いします。はい、まあ、昨年から悔しい思いをしたので、今年大きな花を咲かせれるように、精一杯このオフシーズン頑張っていきたいと思います。で、毎回僕車と一緒に行ったイベントでお伝えさせてもらってるんですけど、帰る前に皆さん BRZ とネルシャ、ちょっと触れないんですけど気持ち、念を送ってください。気持ちがあることで必ず奇跡であったり、行動一つ一つが、必ず身になると思ってます。少しでも皆さんの思いが、車に通じて、僕たちが速く走れることを、祈ってますので、一人でも多くの方、パワーを念を送ってくれると嬉しいです。今年精一杯また1年頑張りますので、旗を振って応援してくれると嬉しいです。今年もよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。では最後に新井選手お願いいたします。はい、遅くまですみませんありがとうございます。外はですねかなり雨が降ってて大変だと思いますが、気をつけて帰ってください。で今日ですね、本当に皆さん来ていただいて、去年 S4 ねちょっとしか出られなかったんで、ちょっとまだ熟成が足りてないんですが、シーズンにですねなるべく熟成かけるように一生懸命やってますので、ぜひですねラリーの現場にも来ていただいて応援していただけるとありがたいかなと思います。よろしくお願いします。今日はありがとうございました。ありがとうございました。
ありがとうございました。はい、ということで皆さん本当に今日はありがとうございました。今シーズンのご活躍期待しております。スバル STI ブースでは大人から子供まで楽しめるさまざまなコンテンツをご用意しております。引き続きスバル STI ブースでお楽しみください。司会進行はモータージャーナリストの川口真由美とレイカはアスカでした。ありがとうございました。ありがとうございました。